こんにちは、かっこいいギタリスト竹下敦です。今日はね、禁煙外来行ってきました。で、禁煙外来が、三軒茶屋のねアーケードの方にあるんだけど、まあ、そこへ行って、こう筒みたいなのを加えてねプーって吹くテストするんだけど、前回やった時はね、肺年齢がね95歳だって言われたのね。肺年齢95歳ってすげえな、どれだけだよと思って、で今日、禁煙して2週間ぐらいかで、ふーって吹いてみたんだけど、したら肺年齢が30歳になってました。まあ機械正しいんだろうけど、いくらなんでも極端じゃないかなと思いながらも、いろんな精密検査もしてみました。はい、これ見せてもいいんだよ別に。こんなのです。はい、検査レポートってやつ。はい。いろんな数値があるんですけどね、これ検査レポート、だいたいね、だいたい俺の場合問題になるのが、どれだけね、体の中に菌がいるかみたいなのがあるんだけど、どれだっけな、 CRP だっけ、もう正常で、化粧板も正常、肝臓正常、結局全部正常で、あら全然健康体ですという結果になりました。で、何が問題かっていうと、結果何も問題がありませんと。禁煙したければ禁煙すればいいし、禁煙したくなければ禁煙しなければいいんじゃないの程度になりました。で、無駄にお金も使いたくないので禁煙したいんですけどという話をしたところ、じゃあ今吸わないでいられるなら、じゃあ禁煙続ければということで、禁煙っていうのはなんか違う気がするんだけど、救援かな。を続けることにしました。そんなわけでね、なんとなく咳とか出なくなったような気がするし、なんとなくまあヘタッピーだった歌が少しだけピッチが合うようになったような気がする。でもいいんじゃないの、それぐらいの感じで。そんな急に上手くなったりしないって。まあでもね、ちょっとでもね、ちょっとでもいい方向に向かうことだったら、努力するのは、ね、人間っていうかね、一生懸命頑張る人でしょう。ということで、努力します。はい、復帰もしてます。もう鍛えてますか。もう、バーベルじゃねえか。こういうの、5キロの。1日、40回をね、40回を1日10セットやってんのかな。結構ね、無駄に筋肉ついてきちゃって、最近この辺とかなんかね、かっこ悪い。そんなに筋肉いらないのにね、妙にこう腕とか筋肉ついちゃって、今人とか殴ったらヤバいなと思って、でいや、この話やめとこう。ということで、それじゃあまた。